2018年西日本豪雨、線状降水帯が各地を襲い200人以上が犠牲になりました。多くの方が共通していたのは、自分は大丈夫と考えたことです。被災者の半数が被害に遭うと思わなかったと答えています。避難勧告が出ても動かなかった人が多数いました。川を見に行き状況を確認しようとした行動も命取りでした。土砂崩れでは夜間に眠っていたまま被災した人が多かったのです。共通点は避難の遅れ、そして危険を見に行ったことです。線状降水帯の警報が出たら迷わず避難、命を守る最優先の行動。